今日も忙しく大学生活をしている主人公シモーン。はい、エリコ。今日は重要な発表がある日です。突如学校に父が現れて彼女を急いで連れて行きます。まもなく雨が降るというわけのわからない話をしてくる父。遠く離れようとしますが道路が渋滞しています。シモーンの家族は車を捨てて前に進みます。家族が着いた場所は山奥に隠されていた地下シェルター。雨が降る前に地下に入ります。シモーンはこの状況がまだきちんと把握できていません。父は雨に毒性があると教えてくれます。Der er noget i regnen. En virus. Den slår folk ihjel. Er jeg den eneste, der kan løse det?Det er mig, der kan forhindre, at det er dit ansvar at passe på din lillebror. そして何があっても弟を守るように告げ。Jeg kommer tilbage så hurtigt jeg kan. Det lover jeg. 彼はシェルターの外に出てしまいます。SNS を通じて外の大変な状況を確認するシモーン。まだ小さい弟を慰めて落ち着かせます。その頃誰かがシェルターのドアを叩きます。父かもしれないと思ってドアを開けてしまいますが、ドアの外にいるのは雨に濡れて死にかけている男性。母は自分の身を投げて娘と息子を救います。全身が雨に濡れてしまった母はそのまま死んでしまいます。もうシェルターにはシモーンとラスムスだけが残っています。絶望に陥って悲しんでいたあの時、ラスムスが他の地下シェルターの存在を発見します。すべて父が勤めているアポロン社のシェルター。しかし機体は間もなく失望に変わってしまいます。どこかに無線機があると思ったシモーン。倉庫で無線機を発見します。誰かとつながりましたが通信状態が良くないです。シモーンは支援を求めて希望を持ちます。しかし希望は再び絶望に変わります。夜遅く男性から無線が届きます。
Hospital, siger du? Jeg skal nok prøve at komme i kontakt med dem. Kom nu. Kan du høre mig? Kan du høre mig? Rasmus, ham manden i radioen. Han siger, der er et hospital. Vil du gå derud? Ja, det er vores eneste chance for at finde far. 弟を置いて外に出ようとするシモン。弟が寝ている間、防護服を着ます。ドアの前に近づくと、母が死んだあの日のことが頭に浮かびます。結局、出ることを諦めます。シモン、hvor længe skal vi være her? Det er ikke rart at være her. Lover du, at far kommer tilbage? Jeg lover. 楽しいダンスを踊って、苦しみを忘れようとする二人。その日から毎日同じ日常が繰り返され、シェルターの中の食料もだんだんなくなっていきます。そうしている間に5年が経ち、ラスムスも強くなります。体力があふれる彼にとっては狭すぎるシェルターの中、その夜一人で外に出ようとするシモーン。自分が先に外の安全を確認しようと思います。集合場所だった病院に向かいます。しかし当然のことに死体だけが残っています。数時間後に目を覚めたラスムス。ラスムス、ごめん、vi kan ikke blive her. Vi tager afsted i morgen. Du har været udenfor. Det er noget lort. Der er ikke noget at komme ud. 食料がなくなった2人は次のシェルターに移動することにします。Jeg vil bare gerne se himlen igen. Bare i morgen. Ja. 明日になったら5年間過ごした場所を去ることになります。突然故障してしまったシェルターの酸素システム。ドアが開いて急いで外に出る2人。ラスムスは5年ぶりに外の世界と向き合います。正体不明の人たちが2人を待っています。彼らはシモーンとラスムスを閉じ込めます。彼らはシェルターの食料を探していました。シモンは他のシェルターの存在を教えます。そして自分を助けてくれれば道を案内をすると言います。一緒に旅立つことになったシモーンとラスムス。シェルターに向かって足を運ぶ途中、森の中に何かが現れます。敵は赤外線ドローンで生存者を探します。Stop!
逃げている生存者が水たまりに落ちてしまい、敵を倒しましたが毒が広がって死んでしまいます。雨だけでなく汚染された水に触れても死ぬんです。再びシェルターに向かうシモーンたち。シェルターまではまだかなり残ってますが、ラスムスが水たまりに落ちてしまいます。伝染する前に彼を殺そうとしますが、シモーンが銃口を立ち塞がります。幸いに足は濡れませんでした。この後新しいシェルターを見つけるのに成功します。シモーンだけが生体認証でシェルターを開けることができます。それが分かってようやくシモーンに対する疑いを取ります。シェルターの中にはやはり5年分の食料があります。シモーンはそこで父の痕跡を発見し、ラスムス、prøv lige at se, han har været her, lige her hvor vi står, her er den, kom, se. 彼がスウェーデン本部にいることを知ります。分かった情報を急いでリーダーに伝える。シモーン、何で jeres far? Han arbejder for Apollo. Ja, de har prøvet at finde en løsning på smitten. Og den fandt de så ikke. I kan tage med eller lade være. Vi skal da. Jeg vil vide, om vores far er i live. しかし、リーダーは無駄なことだと言います。Vi bliver her og overlever.結局シモーンとラスムスの2人だけが外に出ます。一方シェルターの中で余裕を楽しむ人々。女2人はシモーンたちについていこうと提案します。行こう。3人は急いでシェルターの外に向かいます。彼らの目的はただ一つ、治療薬でした。廃墟になってしまった町を通るシモーンたち。果たして彼らはアポロン社本部に無事到着できるのでしょうか。そして毒性の雨にはどんな秘密が隠れているのでしょうか。今日紹介したドラマ「ザ・レイン」は2018年に公開されたネットフリックスオリジナル作品です。人々を死なせる強い雨が降って地球の滅亡が来る内容です。少ない予算で作られたドラマですが、シーズン1が予想外の成功を遂げました。現在はシーズン3まで公開されており、ネットフリックスで制作し続けています。適度な緊張感が好きな方と斬新な素材を好む方でしたら、この作品をぜひ視聴してみてください。フルバージョンが気になる方はネットフリックスで確認できます。映画弁当でした。ご視聴ありがとうございました。Thank you.